はい、皆さんこんにちは。1週間分のアップルに関するニュースや噂のまとめということでね、月曜日にお送りしていますけど、で、まあここ1週間はもうね、 WWDC のね、話題で持ちきりでしたけども、で、そのね、発表の後にですね、まあセッションその他でですね、いろいろ判明してきたことがねたくさんありますんで、今日はねそれについてですね、気になったものをピックアップしてまとめていきたいと思っています。はい、ということで、まずは一番身近な存在 iOS17 の話からですね。これファミリーパスワードを使用する方法という記事が 95Mac に載っていました。で、この iOS17 から iCloud キーチェーンでパスワードの共有ができるようになったということでですね。で、設定方法は設定からパスワード、ファミリーパスワードの項目から始めるを選ぶと、そして共有パスワードグループに人を追加して、共有したいパスワードを選択するってこと で、その後パスワードを共有している人にメッセージを送信してですね、まあ、参加を促すということ で、参加している人も他の人に必要に応じてパスワードを共有したりとかですね、あとは複数の共有パスワードグループを設定できるということで、必要な項目に応じてグループとメンバーが選べるってことで、まあ、これいいかもしれないですよね。ただまあ共有相手からね、アナログな手段で漏れちゃう可能性も上がるんでね、なんで、まあ、子供とかね、仲の悪い家族なんかだと要注意かもしれませんよね。まあ、ちなみに、Netflix なんかは、違う場所に住んでいる家族のパスワード共有っていうのを取り締まりを始めているところですね。まあ、今後こういう流れは増えていくと思います。はい、そして先週セッションで明らかになったようですけども、iOS17 の新しい API に DockKit っていうのがありまして、アクセサリーメーカーが電動 iPhone スタンドとカメラアプリを統合して、まあ、これクリエイターとか映画制作者に新たな可能性を開いていくってことでですね、セッションで Apple が示した例の一つでは、iPhone のカメラが電動スタンドを360度動かす人とか物体を追っているということで、であとはですね、新しい DockKit API にはビデオキャプチャー以外にも多くの用途があるってことで、例えば手の動きに応じて電動スタンドを動かすことも可能となったりするってことで、まあ、どうもね、純正カメラでもですね、アクセサリーの制御が可能になるみたいな感じでしたね。はい、そして同じくカメラアプリ、6月8日 95Mac の記事によりますと、 iOS17 にはカメラアプリで QR コードをスキャンするプロセスに、とても必要な変更が施されたということで、で QR コードを、ね、カメラでスキャンするとポップアップするボタンが黄色く出るじゃないですか。でそれがですね、この iOS17 からはですね、シャッターボタンのすぐ上に表示されて動かなくなったってことで、iOS16 まではね、黄色いボタンがカメラを動かすとこうピロピロ動いたりしてたんですけど、押しやすくなったということですね。はい、そして AirPods の話ですけど、6月8日 95Mac の記事では、WWDC でアダプティブオーディオと呼ばれる注目機能が発表されたわけですけど、ただそれはね、他の多くの新しい AirPods 機能とともに第2世代の AirPods Pro でのみの利用可能となっているってことで、まあ、例えば他にはね、Siri コマンドとかですね、ファスターオートマティックスイッチングというのにも当てはまって、まあ、これ H1 チップの AirPods Max ではね、使えないということなんですよね。まあ、H2 チップを搭載している AirPods Pro 第2世代のみということで、まあ、そんなんでね、まあこの AirPods Max については第1世代の置き去りにされつつあるというところで、で、まあこれ新機種ね、噂もちょろっと出たりもしてましたけどね、このところ途絶えてる感じもありまして、まあバカ売れしてたら第2世代ね、AirPods Max 出すんでしょうけどね、どうも出てこないという感じですよね。はい、そして iOS17 ではリマインダーアプリが食料品を自動的にカテゴライズしてくれるという記事、6月7日マックルーマーズですね。何でもリストを作成するときに食料品っていうオプションを選択すると、 iPhone が追加された全ての食品にカテゴリーを自動的に整理してつけるってことで、例えば果物野菜は農産物の下に整理されて、オートミールとシリアルはパンとシリアルの欄に入るということで、まあ、他にはですね、冷凍食品、スナック&キャンデー、肉とかね、まあ、いろんなね、種類があって、で自分でねカテゴリーを作ることもできたりするようなんでね、これはなかなかいいですけど、ただ日本語が対応かどうかちょっと今現在分かってないですね。デベロッパーベータ版の方どうでしょうかね、そのあたり。
はい、そしてここからね、Mac の話ですね。6月11日、Mac ルーマーズ、ブルンバーン・ガーマン記者のパワーオンニュースレターがソースとなった記事ですね。で、なんでも Apple はすでに M3 チップを搭載した13インチ、15インチの MacBook Air を開発中ですということで、で、時期はね、2024年にリリースされることを予想しますということで、で、まあ現行ですね、明日発売の15インチ M2 とか、あとはね、昨年の M2 の13インチ、これについては TSMC の5ナノメータープロセスで作られたチップなんですけど、M3 チップは3ナノメータープロセス、パフォーマンスと電力効率が大幅に向上するそうで、で、ガーマン記者は M3 チップ搭載の iMac と13インチ MacBook Pro も開発中だということを繰り返したということで、まあ、来年どのあたりなんでしょうかね。まあ、個人的にはね、ちょっとね、M1 から M2 までディスプレイの枚数がね、4K が1枚のままっていうのがちょっと不満な点ではあります。はい、そして Mac Pro についても6月11日 Mac Rumors の記事ですね。これはなんかトークセッションのね話ですけども、 Apple 幹部によるトークセッションがあったということでね。で、 Mac Pro の新しいのについてはね、これ M2 ウルトラチップでね、デビューしましたけども、で、 PCI Express の拡張スロットがね6つあるわけですけども、今回グラフィックカードとの互換性がなくなったというねことでね。で、まあ、グラフィックの処理については、この192GB の最大のユニファイドメモリーと、あとは76コアの GPU を含む、まあ、M2 チップ内で行うということでね。で、まあ、それに関してですね、ハードウェアエンジニアリングチーフの、テルナスさんという方がですね、基本的に我々はこの共有メモリーとその最適化を中心にアーキテクチャを構築してきたということでね。まあ、なんでグラボについては私たちが追求したい方向ではなかったと語ったってことで、まあ確かにね、まあ、これね、GPU も SOC の内蔵だから iGPU ですけど、まあそれとね、DGPU グラフィックボードについては、まあちょっとね、その Apple の方向性としては、このね、SOC の中に GPU を組み込んでメモリーも共有にすることで、まあ、効率化とか速度をね、アップすることを目的としているのが、まあ今の Apple Silicon なんでね。まあそのあたりちょっとね、やっぱり Intel 時代のとはね、仕組み自体がね、だいぶ違うんでね。ただまあ2019年度版のユーザーですよね。Mac Pro のユーザーとか企業さんとかが買い替えに踏み切れるのがちょっと興味あるところではありますかね。はい、そしてそのね、M2 ウルトラチップはベンチマークスコアなんかが出てきていますね。Geekbench 6でのね、結果ということで、これ見てみると結構ね、いくつかね、ベンチマークテストの結果が出ていますが、まあ、この記事の時に出ていたのはシングルコア2800、マルチコアスコアが21700ということで、これは M1 ウルトラの 20% 速い CPU ということですね。そして28コアの G4W プロセッサーの場合にはですね、2倍速くなっているということなんで、まあ、おそらくね、貸し出し機のレビューは中心に複数上がってきているみたいですけども、まあ、周波数はね、結果見ると 3.7GHz で、MacBook Pro の16インチと、ね、同じみたいですけどね。で、メタルのスコアも出てましてね、グラフィック関係ですね、22347というのが出ていましたけど、M1 ウルトラとか M2 Max よりもだいぶ強くなってますね。まあ、ただしね、実務におけるね、アプリ上のね、性能っていうのは、まあ、このベンチマーク通りにはならないっていうのが、まあね、一般的ですよね。あとね、おっと思える話もですね、この WWDC のセッションでね、明らかになったようですが、6月10日、マックルーマーズの記事ですね。Apple が開発者が Windows ゲームの Mac 移植に役立つツールを提供するということでですね。で、2つ提供するようですけども、1つはですね、開発者の方が既存の未変更の Windows ゲームを Mac で実行して、コードを書く前にゲームが MacOS でどれだけうまく実行できるかの評価ができる、ね、環境を提供したということ。もう一つはですね、 Windows ゲームのシェーダーとグラフィックコードを Apple Silicon 搭載 Mac で実行するプロセスを簡素化する新しいこうシェーダーコンバーターっていうのもね、メタルのやつ出したということでね。なんでまあ Mac のゲームモードっていうのも搭載されますしね、次の OS から。なんでね、結構ゲームに積極的というところで、ただまあ開発会社はね、コストってまあ市場規模との兼ね合いを考えるんでね、まあ、そのあたり、まあ、どうなのかってところで、まあ、手間の部分は少し、ね、前進したのかなってところですよね。はい、そしてここから Apple Vision Pro の話ですね。6月11日昨晩のブルームバーグのパワーオンニュースレターの最新記事によりますとですね、
まあ、こちら、Apple は新製品カテゴリービジョンプロをより多くの人に知ってもらうために安価モデルの開発に取り組んでいますよってことで、で、まあ、現行発表されたものはですね、まあ、3500ドルぐらいですからね、まあ、非常に高いってことで、いかに強力なテクノロジーや魅力的な機能でもライバルの7倍の価格では可能性の発揮や本当の将来を実現できないんじゃないか。でテレビとかの共有機材とコスト比較をですね、価格の発表前にプレゼンテーションの方がですね、話していたけども、まあ、ビジョンプロは一人ユーザー用であってね、まあ、テレビとかっていうのは複数で使えるもんだからちょっと意味合いが違いますよね、なんてことをね、書いていましたね。まあ、そしてビジョンプロのプロという名前がついてるってことはプロ以外のバージョンを示唆していて、おそらくその安価モデルはアップルビジョンとかアップルビジョン1とか呼ばれることになるんじゃないかと思われますと。でおそらくその価格を下げる方法としてはですね、低品質のスクリーンを使って iPhone グレードのチップとか古い Mac のチップを使ったりとかですね、あるいはカメラ数を減らして性能を落とすことができると。まあ、そして他にはね、ヘッドバンドのデザインをよりシンプルにするとか、スピーカー付きのストラップの代わりに AirPods で空間オーディオをやってもらうとかですね、まあ、それ以外にもこのセンサーカメラ関係を削除したりとか、あるいは製造工程スケールメリット安価なフレームで数百ドル価格を下げることはできると想像しますと、まあ、ただアイサイトっていう、まあ、目を外側に映し出す外部スクリーンとかですね、あとは視線と手の追跡については妥協しないことを期待したいですということでした。廉価版の発売は早ければ2025年の年末と計画されているようで、まあ、これ産業都市間がねどの程度なのかファンとしてはね、価格も含めて悩ましい存在になりそうですね。で続けてガーマン記者はね、ティム・クック社長らアップル幹部がビジョンプロを公に装着しない理由について述べていました。で今回の、ね、発表で、もうこれねアップルの幹部の方々が誰も公の場で身につけようとしなかったんですって。で確かにそうでしたね。でただこれは計算された行動ってことで、最も明確な答えとしてはアップルがこれを装着するとかさばったりディストピア的な印象を与える可能性があるってことを知っているからってことでね。でまあ、社長がビジョンプロを装着してミームになることは避けたいなんていうことでね、まあ、それ以外にも著名な幹部たちが人前で着用するほどの自信をまだ持っていない可能性もありますよなんてことで、まあ、確かにねこれね、試しに使ってみた日本人の方、何人かおられますけどね、まあ、皆さんね、感動したってね、話をされていますけど、まあ、その体験は別としてね、まあ、これ自体を何時間つけていたくなるかとかね、まあ、夏場も含めて、重量も含めてね懸念事項がないと言ったら嘘になりますかね。はい、そして開発者向けのセッションではリフレッシュレートについても触れていたようですね。発売まで6月以上あるために技術資料がやや浅いけども、空間的現実のためのアプリとパワーとパフォーマンスを最適化するセッションの中で、ディスプレイのリフレッシュレートは基本的にはまあ 90Hz であると発表者が語ったってことでね。まあ、90Hz は一般的にバーチャルリアリティ体験に推奨される最小値だそうなんですけども、ただ場合によっては可変のようでですね、映画視聴などによってはですね、96とかになったりもするそうで、でただね、この 90Hz っていうのは、このピクセル数で90っていうのは他にないんでね、まあ、やはりね、まあ、レベルの高いものだよみたいなことが記事には書いてましたが、ゲームなどの体験はどんな感じになるんでしょうか。はい、そしてビジョンプロの使用面でもね、話題になってる話とかも出てきています。6月9日マックルマズの記事によりますと、開発者向けのビデオで右側に USB-C のアダプターが取り付けられたビジョンプロを見ることができて憶測を生んでるそうですね。まあ、マックスタジオに一発でつながる USB-C ケーブルがあるみたいなんだけども、まあ、この憶測では X コードでビジョン OS アプリの開発のためにアダプターが Mac へ直接接続を提供する可能性があるけども、まあ、拡張はねまだないみたいですけど、バッテリーバックは左側だからね、これは逆なんですよね。まあそんなんで、まあ半年以上先に明らかになるんでしょうけど、ただね、M1 Mac の時なんかはね、Mac mini でね、アプリ開発者用のハードのキットなんか出てましたけど、今回はそういう話題がまだ出てないですよね。はい、そして、まあ、バッテリーパックについてもですね、6月9日、925Mac の記事ではですね、ビジョンプロのバッテリーについて、話題になっていることがあるということで、
Apple が発表で行った妥協点の一つは外部バッテリーの使用ですと。デバイスの重量を減らしますけども、かなり不格好な解決策ではないかということで、でまあ、2時間の持続時間ということでね、まあ、制限あるけども、まあ、デスクとかね、家とかソファーでは、有線接続で解決するんじゃないかというところで、ただ自由に動き回るためにはバッテリー駆動が必要な場面もあるでしょうと。でバッテリーはね、交換可能なようなんですけども、Twitter ユーザーのドゥアン・ルイさんによればですね、この細かいねところ写真とかで見ると、バッテリーに接続したケーブルに SIM トレイの穴のようなものがあって、これでケーブル外せんじゃないかななんてことでね、このバッテリーパックに元々のケーブルを差し込むことができるんじゃないかってことで、まあ、つまりね、このケーブル外せんじゃないですかって話なんですけど、ただ記事にもありましたけどね、まあ、おそらく予備のバッテリーはケーブル込みで売るのでしょうからね、まあ、そう考えると修理交換時に使うための取り外し用の穴なのかなと思ったり私はしましたけどね。はい、そしてビジョンプロのコントロールするジェスチャーについても、セッションでね、説明があったみたいですけど、6月8日マックルーマーズの記事ですね。で、まあ、この開発者セッションでですね、特定のジェスチャーといくつかのインタラクションがどういう機能をするかが概説されたってことで、まあ、タップ、ダブルタップ、ピンチとホールド、ピンチとドラッグ、そしてズームに回転っていうのがあってですね、まあ、そのあたりが、まあ、なんかやってみないとわかんない感覚なんでしょうけどね、このアプリに割り当てられるってことで、で、ウォッチのね、アクセシビリティであるような感じが、まあ、伝わったことない人はイメージできるかもしれないですけどね。はい、そしてね、これ面白かったのが6月9日、ザ・バージの記事ですけど、マック・ザッカーバーグが Apple Vision Pro について考えていることなんていう記事でですね、まあ、これね、メタ、Facebook のザッカーバーグ社長が、まあ、この従業員との会議でですね、Vision Pro に言及したということで、で、彼が言うにはですね、コンピューティングの未来のビジョンになるかもしれないけど、私が望むものではないというね、ことをね、まあ、社内で語ったそうで、で、アップルの発表は私たちの会社がこれにもたらす価値観とビジョンの違いを本当に示していると思いますと言ったそうですね。で、自分たちのヘッドセットクエストは人々が新しい方法で交流し、より親密に感じることでアクティブで物事を行うことについてであるというふうにね、話したそうなんですけど、まあ、価格以上にね、この両者の方向性の違いが分かりやすい発言に聞こえましたよね。アップルの現実世界との融合化、まあ、メタのね、バーチャルでのコミュニケーションなのか、これどっちが寂しくないのかみたいな、まあそんなようなね、感じにもなってきますけどね。まあなんていうか、アップルはリア充な感じをね、ちょっとね、押してきた感じはありますでしょうかね。はい、そして最後、TBOS17 についてですけど、Apple TV で初めてネイティブ VPN をサポートしたということで、95Mac の6月9日の記事です。発表会ではほとんど触れなかった TBOS17 の新機能ですけどね。で、Apple がウェブサイトで公開した内容によると、サードパーティーの VPN サポートによって、開発者は Apple TV 用の VPN アプリを作成できるということで、プライベートネットワーク上のコンテンツにアクセスしたい企業とか、教育ユーザーに利益をもたらす可能性があるとしているそうで、まあ、このね、VPN はリモートサーバーを介してトラフィックを再ルーティーンすることでね、安全な接続を作成できるってことで、まあ、企業なんかではね、ずっとね、活用されているものですからね、まあ、これできるようになるんならね、この外部カメラ対応もするし、ビデオ会議なんかで Apple TV 使ってもいいって機器になるかもわかんないですよね。はい、ということでね、まあ、発表内容本当ね、情報量多くてね、結構まとめるの大変でしたけどね、まあ、すごい楽しみなものもあったりね、あとはね、ビジョンプロなんかについてはね、まあ、発売時期ね、日本だともう多分最短でも1年以降なんでね、まあ、それ考えるとね、このね、体験した方のね、感動がだんだん薄れていく頃にね、発売という感じで、まあ、ちょっとね、まあね、楽しみなようなね、なんか不安なようなね、まあ、そんな感じもありますけどね、まあ、いずれにしても、まあ、Apple はね、一歩ね、踏み出した感じもありましてね、まあ、価格も含めて今後に期待していきたいところでございます。それでは今日はこの辺にしたいと思います。この動画が役に立ったと思ってくださった方は、いいね。そしておすすめ動画とチャンネル登録の方もよろしくお願いします。